北公園通り、白北公園通りです。お出口は左側です。まもなく白北公園通り、白北公園通りです。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。次は JR 長瀬です。お出口は右側です。まもなく JR 長瀬です。お出口は右側です。次は新上です。まもなく新上です。お出口は左側です。お降りの際、足元にご注意ください。